踊り法王は、スズメメハタオリドリカに分類される鳥の一種。ケニアおよび、タンザニアにのみ生息する。種小名と英語名は、イギリス出身の探検家、フレデリック・ジョン・ジャクスンにちなむものである。熱帯、または熱帯。ケニア中央から、タンザニア北東にかけての高原 1.5km から 3km の地帯に分布し、農地や草原に生息する。 焼き畑農業が盛んな地域に生息することから環境の悪化による生息数の減少が懸念されている。タンザニアにおける本州の生息域のすべては国立公園として保護されている範囲内にある。茶色を基調とする小型の鳥で、くちばしと足はピンク色である。オスは発情期に入ると姿を変える。全身は肩と翼の一部を除いて、 漆黒の飾り輪に覆われ、お葉は内側に巻きながら20センチメートルほどまで伸びる。くちばしの色は明るい青灰色に変化する。蚊ややキビの種子、白アリなどを食する。一夫多再生であり、繁殖は一年を通して見られる。発情期になると、オスはお葉を見せびらかすように地上を飛び跳ねて回り、メスに求愛する。メスの評価基準は、ジャンプの頻度であるという見方もあれば、 お葉の艶や美しさが証明する健康さであるとする見方もある。草を編んでドーム状の巣を作り、10センチメートルほどの大きさの卵を2個から4個産みつける。卵は12日から13日で孵化し、それから17日前後で巣立つ。ありがとうございます。